皆さんこんにちは、カノンチャンネルのせーのカノンです。今日はですね、私オックスフォードに来ました。オックスフォードって言えばオックスフォードユニバーシティで聞いたことある人はいるんじゃないでしょうか。あいにく今日は雨で、もう鼻からつららができそうな勢いなんですけど、今日はですねオックスフォードの街巡りをしようと思います。なんかここにはイギリスで一番古い図書館があったりとか、あとでツアーに参加するんですけど、ちょっとねあいにく早く来すぎてまだ時間があるので、今からここにあるねカフェで時間潰そうと思います。これがそのカフェです。めちゃめちゃおしゃれで、ここにティラミスとか、あとはここにはイチゴのタルトがありますね。おぉではですね、今からイギリスで一番古い図書館にやってきたので、ツアーで参加できるそうなんで、早速行ってみようと思います。建物の作りもねしっかりしてて風情がありますね。よいしょ。今入ったらこんな感じですね。今からツアーに参加していこうと思います。終わりました。ハリーポッターの世界でした。次はここのオックスフォードユニバーシティの図書館に入っていこうと思います。わー、入ってすぐにランチがあるんですけど、この2階に目をやってみると本がねめちゃめちゃ並んでますね。あ、かわいい。時間ないから次行きます。やばい、聞いてください。さっき駐車場に停めてたんですけど、1時間までしかチケット買えなかったんですよ。2編遅れたら罰金の紙が貼られてました。そしてちょっと歩くと、あった、ここにはなんとアリスショップがあります。おお、なんかすごく勇ましいアリスと、そこには猫、チェシャ猫だ。ちなみにアリスなんですが、オックスフォード大学の数学の教授がお仕事の合間に書き溜めていったストーリーがアリスの原作なんです。アリスショップでこのアリスのハンカチ購入しました。次はさっきのアリスショップを越えると、ここにはなんとクラフトチャーチがあります。なんとここはハリーポッターの映画の撮影地なんです。おー、このお庭もとってもおしゃれ。奥にめちゃめちゃ人がいますね。じゃあ今から並んでいこうと思います。そしてここはハリーポッターの撮影地に使われたうちの一つの場所です。そしてこの扉を抜ければ、なんとそこにはそう、ここはハリーが入学式の日にクラス分けで使われた場所でもあるし、みんなでご飯を食べた場所でもあります。これが撮影地。実際に来てみた感想としては、映画の方がとっても大きく見えました。あれ、塩コショウとかコップとか、奥には暖炉がありますね。ここにはすごい綺麗なステンドグラスがあります。ホグワーツ魔法魔術学校で組み焼きが決まったシーンなど、映画でおなじみ様々な場面が登場した大広間。これはオックスフォード大学のクラストチャーチカレッジ内にあるザ・グレートホールをモデルにしたセットで撮影されました。見ての通り肖像画がたくさん並んでいて、歴史を感じさせる内観です。現在もオックスフォードに通う大学生や教授の食堂としても今でも使われているそうです。ハリーポッターの撮影地ってだけあって、ハリーポッターのマフラーしてる人が結構いますね。ハリーたちがここでご飯を食べてたと思ったらテンション上がりますね。この部屋を出るといろいろまた絵がありますね。そして出てくると、ここにはなんとすごく広い庭があります。とても広々とした空間なんで、なんかいるだけでもとっても気持ちいいですね。なんともイギリスらしい場所ですね。